今日はタマリスのマリンブルーとロイヤルオーキッドを使ってカラーさせていただきました。ビフォアは、まあ、かなりの、 あの色ムラがちょっとある状態でして、ダメージレベルも、毛先から根元まで、箇所箇所によって、全然違う状態になってました。で、その塗り分けを、していくわけなんですけども、まあ、上の方がだいたい16レベルくらいで、毛先の方が、まあ、全体的には、17.5 ぐらいあった混在履歴でして、まあ、結構あのライン感が、ちょっと読めないところがあったんですけども、まあ、そこをこう、ホイールやペーパーなどを使って、塗り分けをしていってブリーチベースを揃えていきました。毛先の方は、ハイダメージだったので、まあ、残留を取るぐらいで、まあ、ちょっとこうメラニンを少し削るぐらいの感じになってます。まあ、写真では、まあ、ちょっと暗く見えるような感じがあるかもしれないですけど、実はメラニンは結構削れてて毛先の方が明るい状態です。なのでオンカラーに全然問題ない状態に仕上げました。はい、こちらが仕上がりのものとなりまして、カラー使ったものはマリンブルーにロイヤルオーキッドを 10% 入れたもので 3% 等倍でやっています。タマリスさんの新商品の特徴としましては、とても高彩度と、まあ、アルカリが低い分シアというものとブースターというものがあるんですけども、そこでアルカリを調整して、色ムラだったりとか、あとこう色味の加減だったりとか、そういうところを調整できるところがすごいメリットとなってます。で、今回は3倍マリンブルーのクリア3倍、ロイヤルオーキッドも 10% 入れてます、クリアの前に。で、ちょっとローライトっていうか入れてるんですけども、そこロイヤルオーキッドを入れてちょっとこう 3D なカラーにしてやっております。モデルさんの雰囲気に合わせて、もうこのタマリスさんの最大限の特徴である高彩度っていうのをちょっと演出してみたいと思ってやっていきました。